漁師と獲物の間には見えない人があるという。身も心も獣みてえだからって伏せと呼ばれ恐れられるようになった。不安に苛まれた将軍徳川家定公が伏せ狩り令をお出しになった。さあ殺してくれよ、その鉄砲で俺を殺せ。お前には大事な人がいるかい？そいつが羨ましいと思ってさ。お前たちは伏せに手を出すな。あいつは私の獲物だ。俺のこと気味悪くねえのか？あちきら伏せに花から逃げ場なんてありゃしやせんよ。俺とずっと繋がっててくれるか？